どうもみなさん、おはこんばんチャスト、クゼンです。今回のお相手は打率4割台で、連勝中とお強いですね。こちらの先発投手は、エキサイティング藤井荒也選手です。お相手の1番はギータですね。1番からギータですか。なかなかにヤンキー打線のようです。得票が出ていないので、まずは外角コースらで様子見ですね。ベストピッチでなかったから、だいぶずれたな。ここは高めの縦スラで、フライを誘う。ストライクゾーンに入っちゃった。結果的には良かったけども、皆さんもう年末ですね。どのようにお過ごしでしょうか。私事ではありますが、今年は登録者300人、達成することができました。いつも見てくださっている皆さん、本当にありがとうございます。来年は、もっと多くの人に見ていただけるよう、投稿頑張りたいです。そんなことを話していると、いつの間にか抑えてましたね。さあ1番は栗原選手です。お相手の先発は、ワールドスター千賀投手ですか。追い込まれると厳しいので、早めに打つ方がいいかな。ここなんで引っ張っちゃったんだろ。皆さんは外角流しましょうね。2番は侍の大谷さんですね。うん、今消してるけど、得票が優秀です。先手を取って進めるためにも得点しておきたいですね。カットから入ってくるのか、頭になかったな。ここだったら、マスコンでヒット狙えたかも。フリーフォーク狙ってます。あ？鉄砲コール？すごいな、大谷さん。さあ、あとは抑えましょう。セレクションの筒香さん、めっちゃ欲しかったから羨ましいな。ホークスリードで迎える最終回です。オーバースイー反応。藤井さんってどうやって打てばいいんだろう。落ちる系の2種だから、ホームランは打ちやすいけど、西高校の見分けつかなくない。やっぱプロの方とかは、見分けがつくのかな。相手に来たら、あ、負けたなって思っちゃいますよね。まあ自分では使うんですけど、配球もシンプルで、逆に難しい投手な気がしてます。気づいたらあとワンアウトになりましたね。スピ負けとタイエースのせいで、割り請求落とされるな。コースらで打ち取ってゲームセット。対戦してくれて感謝です。ご視聴ありがとうございました。試